皆さんこんにちは。それでは続きをやっていきましょう。はい、じゃあ今回はダンジョンの続きです。地点の山の続きですね。もう本当にバックがめちゃめちゃ強いから、もうなんてだって三聖獣ですからね。本当心強いグルガルド。おお、よいしょ。今回はボス戦になりそうな予感がします。よし、あーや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 ー、はい、あーもうほんと罠、くそ罠に引っかかりまくりですわ。近い、お、砂嵐、みんな雑魚どうにか倒してくれ。遠隔見切り開けときましょう。あー割れちゃったの。強っ、破裂の種、いいね。ちょっと交換しよう。ベトベタフードなどいらぬ。ゴースさん、よいしょ。はい、よいしょ。私はね、ノーテンディングルつけてるので天気の影響は受けないんですが、他の子たちがね、自然回復が、あ、連携上手。これ初めてかも。てか私さ、連携っていうのほとんど使ってないよね。これは威力アップ X。 はい、よし行こう。ここもか、強い、いいね。はい、倒しちゃって、はい、ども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 よし。まだいるか。連携って私思ったよりも使わなかったな。ていうか全然使ってないよね。最初なんか連携の説明があったときぐらいしか使ってなくって。あ、なになに、敵がいるの？ルガルド、倒せる？あ、さすが、ありがとう、イケメン。よし。で、早く階段を見つけたい。あ、ちょっと待って。まだあるっけ、ガイドの間。使うか。天気の影響を受けてしまうとね、怖いよね。はい。あれ？もう頂上か。どうやらここが頂上らしいな。我らが見た古代文字の技術、あ、古代文字の記述が正しければここに希望の扉が。それらしきものは見当たらないな。今まで来たどこの場所よりもここは高地だ。空が近い、黒い渦が上空を覆っている。あれは、あ、やはり巨魔の影か。うん、ああ、ここが戻れるところの、戻れる場所になりそうですね。ああ、すごい。あ、あれは？はあ、蜘蛛の影がたくさん。なんか一瞬だけ見えたけど、ああ、閉ざされちゃった。もしかしてあれが希望の扉？そうか、希望の扉とは元の世界とをつなぐ一筋の光。その光を蜘蛛の影が覆い隠しているんだ。じゃあここにいる虚無の影を打ち払えば、光は差し希望の扉は現れる。あー、すごい、メガ進化のゲンガーじゃん。なんなのこれは。みんなメガ進化してる。ひるむな、全ては虚無の影を作り出した原因だ。こいつらはケチらしい。希望の扉に飛び込む。
行くぞ。あーやばい、かっこいい、ね、メガ進化の剣がめっちゃ好きなんですよ。かっこいいな。 XY ね、厳選した時とかねすごい使ってました。っていうのはいいとしてどうしようかな。粘り玉みんな、痛い、じゃちょっとここも枝を使いましょう。はい、セミの枝、よいしょ。ちょっとバンギラスを、これどんどん増えていくのかな、虚無の影。どうなんだろう。あ、よし、目回し発動。あ、やばい、太陽、やばい。まあでも、とりあえずは攻撃を続けます。はい、まあ自分で回復してくれ。はい。あ、ちょっと待って、混乱してる。よいしょ。わわわわ、あー、セイ君大丈夫かな。いや、ちょっと攻撃続けましょう。あ、よし、バンギラス倒れた。あとはゲンガーたちなんだけど、ちょ、おい、クチート。クチート。よいしょ、はい。よし、で、メガゲンガーも OK で、あー、くそ、最高。ちょっと今日の影やっていこうか。こいつは倒れないのかな。よし、あー、すごい、こいつらが強い、もしかして。道具使おうかな。よし、よし、あと1体、あと1体なの。よし、あ、あー、倒した。あー、怖。出たよー、希望の扉だ。飛び込むぞ、走れ。あー、また、え、あー、あー、どんどん出てくるね。あー、あー、どんどん出てくる。あー、消えた、希望の扉が。倒しても次々と、うん、後ろにもキリがね。このままだと体力が、クチート頼みが、ママ大丈夫？ダメだ、力が、希望の扉もすぐに消え
調子。諦めたくないけど、でもこれじゃ。え？頼めるか？最初からそのつもりで。分かった。ナイコ、スイ君、分かってる。元より決めていたこと。クチート。ううん、太陽、覚悟してね。クチート、何よ。行くぞ。太陽、早く希望の扉に。また最初から覚悟していたことが全然変えられるほど、ここは甘い場所ではない。でもお前たちなのだ。この星を救う一番の可能性は、虚無の世界でスイクいない子と合流した時からお前たちを元の世界へ届けると我らは誓い合った。お前たちこそが我らの希望なのだ。早く行かないと。でもでもでも、希望の扉が消えるぞ。早く飛び込まんか、このバカタレが。ありがとうよ、みんな。みんな待ってて、絶対預けるから。ここからみんな絶対に。みんないいやつだったのに、こいつら三聖寺。太陽、頼んだよ、この星を、みんなのこの世界を。必ず石化から直しますよ、皆さんを。約束しますよ。あーやばい。やばい、ちょっと今回もやばい。じゃあもうちょっとやろうか。あ、戻ってきた。ここは天啓さん。そうだ、太陽。ここは、天啓さん。そっか、僕たち虚無の世界から。そうだムーン、早くみんなを。そっか、光の水。そうないの。やっぱり水が全て枯れてる。この花たちがそのままにしておくとは思えないから覚悟はしてたけど、やっぱり石から元に戻せない。太鼓、スイ君、アーケム、僕絶対みんなと一緒に虚無の世界を出ようって思ってたのに。でもあの世界は本当に厳しいところだった。とてもじゃないけどみんなで帰るのは無理だった。エンテは最後に言ってた。最初から自分と太陽を元の世界に戻すことを決め、そして誓い合っていたと。今はもっと冷たい態度を取り続けていたのも、こちらに気づかれるのを隠すためだったのかもしれない。もうツンデレなんだから、とにかく自分はエンテたちから託されたんだ。落ち込んでる場合じゃない、太陽。そうだよね、分かってる。絶対に助けるって約束したし、何より星を守らないといけないし、切り替えないと。あれ、でもどうして僕たちを選んだんだろう。ムーンはわかるよ、人間だし。あの石板にある古代文字、危機を乗り越えたくば人を呼べ、あの言葉にエンテたちは望みを託したと思うんだ。でも僕は、なんで。なぜかわからないけど、太陽も不思議なところがある。古代文字がなぜかスラスラ読めるし、あとこのスカーフ、太陽が赤ん坊の時から巻いてあったって言ってたけど、考えてみると太陽も謎のところが多い。まあいっか、僕はムーンのおまけで選ばれたと思えば。考えてる場合じゃないし、それに希望を託してくれたのはエンテたちだけじゃないよね。デテンネだって。そうね。辛い。もうここも辛かった、だいぶ辛い。デテンネも明るい際で僕に、あと地点の山を登ってる時のクチートも。もうクチートさん本当好きです。もう、クチートはもう気づいてたんだね、この時点で。
の時は不思議だったけど、もしかしたらクチとあの時点でもうエンテたちの覚悟に気づいていたのかもしれない。エンテたちだけじゃない、みんなが僕たちに託してくれたんだ。太陽、お前は僕たちはずいぶんみんなに支えられてきたよね。ハケにもブイゼルにもクチートにも。だったら今度は僕たちがみんなを助けなきゃ。へこんでる暇なんかないよね。そうよ。はい、ワイワイタウン、そうね、電流たちはまだいると思うから。自分もそう思ってた。今世界がどうなっているか自分たちだけで調査してたら時間がかかりすぎてしまう。とりあえずは電流に相談してみるのがいい。じゃあすぐに山を降りよう。そうですな、山を降りましょう。これは誰もいない。あ、穏やか村か。村のみんなは一体どうしたんだろう。まさかみんな石に。あ、行こうむ。え、もちろんすごく心配だよ。おじいやみんながどこでどうしているかものすごく心配だよ。でも今おじいを探しに行ったらそればっかりになる気がする。それじゃダメなんだ。太陽、今穏やか村だけじゃなくこの星全体の危機なんだから僕たちには時間がないんだ。うん、行こう、ワイワイタウンに行こう。あー辛い。大丈夫、おじいたちは無事に決まってる。そうに決まってる。あーやばい、本当もう累戦やばい。はい、じゃあね、今回はここで終わりにしましょうか。ちょっともうやばいですね、もう展開が今暗すぎるので。あ、早く、いやもうそろそろ最終回ですかね。それではご視聴いただきありがとうございました。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。パソコンからご覧になっている方はチャンネル登録はこちら、プリーズサブスクライブの枠組みのところをクリック。スマートフォンの方はご覧いただいているページのチャンネル登録ボタンをポチッと押してください。それではまたのお越しをお待ちしております。